物理哲学講座、光電子増倍感、大規模破損事故報告。今回は東京大学宇宙船研究所の梶田所長の講演です。宇宙船研究所の梶田です。本日は物理哲学講座において一つの重要なことをお話ししようと思っています。はじめに現在の宇宙船研究所長として国民の皆様にお話ししなければならないことは、2001年11月12日平成13年にスーパーカミオカンデにおける光電子増倍感の大規模破損事故の原因の究明の報告であります。東京大学宇宙船研究所公式サイト ICRR ニュース2001年の12月31日ナンバー47に発表された当時の宇宙船研究所長吉村太彦先生の公式報告を聞いてください。スーパーカミオカンデ事故報告。東京大学宇宙船研究所長吉村太彦。2001年11月12日午前11時頃、宇宙船研究所神岡素粒子研究施設のスーパーカミオカンデ実験装置内の光電子増倍感が大規模破損する事故が起こってしまいました。東京大学宇宙船研究所神岡素粒子宇宙研究施設ではスーパー神岡実験開始から約5年を経過し、本年7月中旬から5万トンの水を抜き、故障した増倍管の交換作業を行っていたところであります。この交換作業も終わり、純水の注入が8月下旬から始まりました。事故当時タンクは純水で全体の約8割が満たされた状態になっておりました。水タンクは円筒形で、底面の直径が約40メートル、高さ約40メートルで、壁面、上面、底面に光センサーとして直径50センチメートル、合計11146本の光電子増倍管が取り付けてあります。去る11月12日月曜日の午前11時頃、スーパーカミオカンデ装置内部で光電子増倍管に破損事故が起こり、約 60% が数秒間で破壊されました。事故当時3名が校内で作業を行っていましたが、彼らの報告によると轟音を伴う激しい揺れが感じられたとのことです。事故の約40分後にタンク上面を開け、ゴンドラで水面に降り、状況を研究者が目視点検しました。後に水中カメラを下ろして調べた結果によると合計損壊数は6661本で、信号確認による破壊本数は6779本でした。現地対策班の
その後の調査によりますと、最初の衝撃発生の増倍感が9個の範囲内でほぼ同定されています。この増倍感はタンク底面の隅に近いところにあり、このうちの1個から爆縮が起こった可能性が最も高いと考えられています。ある簡単なシミュレーションによる計算では、10ミリ秒後に 0.1 ミリ秒オーダーの短い間隔でピーク値130気圧がかかるとの計算結果が出ています。このシミュレーション計算の結果は爆縮の連鎖を示唆しています。最初の弾が破壊した原因の推測として、次のようなことが考えられています。 1. 底面の取り替え工事中に発泡スチロールを底面に乗せて作業して荷重をかけたため、ストレスが増倍管の環球にかかった。2番目にタンク内の水を完全に抜いた状態で、地下水からの圧力で底面のステンレス板が破損し、水が噴出しました。このため原因と推定されている増倍管付近のステンレス板が数センチメートル跳ね上がったことが報告されています。このことが環球に衝撃を与えたのかもしれないのです。しかしながら、事故原因の最終的特定は現在のところまだできてはおりません。今後の原因究明の方針として、より現実的な衝撃波シミュレーションと、より現実的な衝撃波シミュレーションと衝撃テストを行いたいと考えております。衝撃テストは排水する前1ヶ月以内に実施するのが効率的だと考えています。この方針は調査委員会でも了承されています。以上が事故報告と2001年11月末現在の原因調査の概略であります。最後に一言述べさせていただきます。ニュートリノ物理に画期的な成果を上げたスーパー神岡実験が当分の間続行できなくなりました。当面の課題は厳正で透明性のある客観的な事故原因の特定であり、早期の解明に向けて微力ながら全力を傾ける所存であります。世界をリードするニュートリノ実験を絶やすことがないように、今後とも皆様方のご支援を賜りますようにお願いいたします。また学問的な原因究明に関わるご助言をいただければ幸いであります。上記の東京大学宇宙船研究所長の公式報告に対し、このプロジェクトの初期から参加して大きく寄与している高エネルギー加速器研究機構 KEK の公式サイトで以下の通り発表しています。スーパーカミオ艦で事故からの再生、衝撃の光センサー破損事故。この事故はスーパーカミオ艦でに一番多くの研究者が参加している KEK にとっても
大変な事故でした。以下は当時神岡にいた研究者から聞いたおおよその破損事故の経過です。11月12日の午前11時ごろ、3名の研究者が校内で作業をしていたところ、タンクの方から突然葉っぱみたいな音と突き上げるような衝撃が来て、高電子増倍管からの信号が突然に跳ね上がりました。そこでタンク上面の蓋を開けて、ゴンドラで水面に降りてタンク内を見渡し、また水中カメラを下ろして水面下の状況を確認したところ、ほとんどの光センサーが割れていました。この情景を実際に見た研究者によると、タンク内はいつもの綺麗な水と違って濁っており、またいろいろなもの、破損した高電子導媒管の一部が水面に浮かんでおり、一目見て異常な状態であることが見て取れました。水中カメラの映像はさらに衝撃的で、20インチ高電子導媒管の巨大な電極がまるで押しつぶされたようにひしゃげ、火口から飛び出し垂れ下がっていました。底面付近では粉々になったガラスが降り積もり、高電子増倍管の残骸が散乱していました。この時の研究者によると、テレビで見たニューヨーク貿易センタービルの残骸の状況を思い出したとのことです。高電子増倍管が壊れた時の衝撃は凄まじく、後で分かったことですが、装置から約 8.8km 離れた京都大学防災研究所の地震計が事故を捉えていたということです。当時、スーパー神尾館で実験装置は7月中旬から行っていた故障した高電子増倍管の工事を無事に終え、実験再開に備えて水を8割程度まで満たしていたところでした。高電子増倍管の連鎖的な破損は以下のようなプロセスで起こったと考えられます。高電子増倍管は大きな電球のようなガラス玉であり、ガラス管の内部は真空になっています。最初の高電子増倍管が交換作業の際に受けたストレスなどの原因により、一瞬にして水圧により破壊され、そのために衝撃波が発生し、次々と隣の高電子増倍管を連鎖的に破壊してしまったのが、この事故のプロセスだと思います。11月12日からの再出発。この日を境に、事故の原因究明とその対策、さらに実験装置の救援向け、大変な作業が開始されました。スーパー神尾館でに参加している KEK の研究者も、当然かなりの仕事を分担してきています。高電子増倍管の破損は合計6000本を超えていました。一本一本手作りで大量生産ができない
光電子同媒管を6000本以上も作るためには最低でも4年かかります。また一から実験装置を作り直すのには、また一から実験装置を作り直すのは気の遠くなる作業が必要なのです。光電子同媒管は1本でも数十万円と言われています。金額といい、時間といい、手間といい、想像を絶する損失がほんの一瞬にして起きてしまったのです。現場にいた研究者がみんな興奮状態になって途方に暮れたのも無理はありません。実験グループのメンバーが実験再開への闘争心を取り戻したのはグループのリーダーである戸塚洋二教授の声明が共同実験者全員に配られたからだと言われています。その声明には、実験は光電子増倍管の本数を減らしてでも1年で実験を再開すると現場責任者としての決意を述べられていました。この文章の中で We will rebuild the detector There is no question はスーパーカミオカンデの研究者グループの総意として広く高エネルギー物理学研究者の間に広がり、士気を奮い立たせたのです。再生への動き、実験を再開するためには、まずは様々な問題を解明しなければなりません。1、最初の光電子増倍管はなぜ割れたのか。2、破壊の連鎖はどのようにして起きたのか。またそれは再現可能なのか。3、光電子増倍管が壊れないようにさらに連鎖的な破壊を食い止めるためにはどうすればよいか、とうとうです。まずはこれらの問題を一つ一つ解決するためのテストが行われてきました。現在1、2の解明はほぼ終わり、事故原因の全容が明らかになりました。予想通り、1本の光電子増倍管がまず破壊され、それによる衝撃波が発生し、その衝撃波が隣の光電子増倍管を破壊しました。そこでまた衝撃波が発生するという連鎖反応が起こったのです。これはまるでウランの連鎖反応と同じようなものですね。それではなぜ最初の光電子増倍管が壊れたのかというと、装置底面の回収作業の時のいずれかの時点で目に見えないストレスがガラスにかかり、そのストレスがそのまま残って水圧に耐えきれずに破壊に至ったという可能性が最も高いことが分かりました。酸に関する実験も大体終わり、衝撃波防止ケースをすべての光電子増倍管につけることになりました。あとはケースを量産する手立てを考えることが課題となっています。こうした作業に KEK のメンバーも全面協力しています。
KEK の研究者がなぜこれほどまでにスーパーカミオカンデの再出発に関わっているの。それは素粒子物理学の重要なテーマに挑戦する KEK とスーパーカミオカンデを結ぶニュートリノ振動の実験を控えていたからであります。ここに紹介した東京大学宇宙船研究所長吉村武智先生公式報告と神岡現地グループのリーダーである戸塚洋二教授の声明、 KEK 公式サイトに発表された現地報告と今後の対策と KEK の取り組み、発表された KEK の報告の背後には最初から神岡プロジェクトに参加していた鈴木篤人先生の存在があるように思います。宇宙船研究所長と戸塚洋二教授の声明、 KEK の発表を読み、どう感じどう捉えるかは受講生諸君が判断することです。ただ忠告するならば、人の発言はその人の立場と負っている責任によって変わるということです。東京大学という組織に、文部省に、マスコミにも責任を追及される立場の人の発言には、その人の人間味を出すなどという甘えは許されないのです。責任者の発言には多くの人たち、多くの関係機関に影響が及びます。そのことを考慮し、関係者の間で協議した上で出された報告なのだと理解してください。事故当時、神岡施設長として東京大学の事故調査委員会宇宙船研究所文部省への説明およびお詫び、神岡鉱山のある岐阜県庁、さらには最も手厳しく追及してくるマスコミを相手に孤軍奮闘し、個人としても自責の念を抱えた戸塚洋二教授の苦悩は、一人悩む彼の胃腸へのストレスとなり、やがて大腸がんで亡くなる原因になったのではないかと推察しています。これらの事故の物理的原因の一つに、20インチ光電子増倍管の大きさゆえの爆縮被害の拡大、衝撃波による連鎖被害の可能性に気づき、試験水槽に水深1メーターの水を入れ、増倍管の破壊実験を行ったことが、事件当事者自身が書いた文章に記されているのですが、試験水槽の水深1メーターの衝撃波の強さと実際の水槽の水深 41.4 メートルでは、水圧が41倍強くなり、その結果衝撃波の大きさが格段に違うことは、物理学の研究者ならば当然気づき、対策を責任者に進言する機会があったのではないかとの思いがあります。当事者でもない人間が後で言う言葉は、後出しじゃんけんで、なんだ価値のある発言ではありません。私の独り言だと思ってください。以上で
自己究明の報告は終わりです。我々は過去の経験から学んだ知恵で未知な世界の究明に進んでいかなければなりません。ここに破損事故解明に全力を挙げて挑んだ研究者たちの記録動画を用意してきました。物理哲学講座受講生の諸君、そして国民の皆様、見てください。世界最大のニュートリノ観測施設、スーパーカミオカンデがあります。ここでは宇宙創生の鍵を握る素粒子ニュートリノを世界中の120人の研究者が24時間体制で観測研究しています。1996年に完成したスーパーカミオカンデ、ニュートリノの観測装置は地下1000メートルの場所にある直径 39.3 メートル、高さ 41.4 メートルの円柱形タンクです。タンクの内側には光電子増倍管という超高感度の光センサーが11146個取り付けられています。さらにこの中を超純水5万トンで満たし、この水と光電子増倍管によってニュートリノを捉えるのです。ここで光電子増倍管の連鎖的な破損が起きたのは2001年11月12日午前11時1分30秒ごろ、研究者と作業推進員が突然轟音を伴う激しい揺れを感じました。いろいろ大きな音は聞いてきた経験があるんですけども、なかなかその言葉で言い表せれない、で僕もとっさのことでもう頭の中白くなってしまって、もう振り返っては見たんですけども、風圧と振動とその音とごっちゃになってですね、ちょっとパニック状態で。作業推進員の古田さんはタンクの端から1、2メートルで、そして研究者の中畑さんはコントロール室の中でその音を聞きました。もう自分のほとんど真下でダイナマイトを爆発させたんじゃないかと思われるような、ものすごい突き上げるようなあの音でした。私はまず最初に思ったことは、なんか真下でなんかそんな鉱山さんが作業していてダイナマイトが爆発したんじゃないかと思いまして、すぐ鉱山さんに確認したんですね。しかしその日、隣接する神岡鉱山での発破作業は行われていませんでした。そこで中畑さんらは早速タンクの調査を始めたのです。増倍管はもうほとんどバラバラで、その増倍管というのはガラスの中に電極があって、そこがまあ電子を増幅する部分なんですけども、そこがまあくしゃくしゃになってですね、でものすごく異常なことが起きたっていうのがすぐ分かりました。それからタンクの底まで行って周りの様子をカメラで見てみますと、もうガラスの破片がいっぱい散らばっていて、それからガラスもものすごい粒状の細かいものになっていて、ふわふわふわっとこう、あのカメラが動くとふわふわっと浮くような感じの、そういったような感じでしたね。11146個の光電子増倍管のうち6777個が破損していました。なぜ増倍管が壊れたのか、本格的な事故原因の究明が始まりました。事故対策委員会というのが、翌日だったと思うんですけども、翌日にすぐ設置されたと。で、事故対策委員会というのは親委員会が事故対策委員会といって、その駒副学長を筆頭にして学内外の有識者によって構成されています。だからその下に事故原因究明等委員会というものが設置されまして、これは委員長に宇宙船研究所の所長、その下に
その、まあ、キャビテーションの専門家ですとか、その工学的な専門家、そういう事故に関わる原因に関わる専門家を含めた委員会、もちろん我々も入りまして、その原因究明に一緒になって仕事をしたと。工学系の専門家が指摘したのは、真空の高電子増倍管にわずかな傷ができ、それが原因でガラスが割れ、一気に水が入り込み爆縮し、その衝撃波が連鎖破壊を引き起こしたというものでした。こういう一つの、そのガラス玉が壊れるとですね、ガラスがは全生破壊と言いまして、一瞬で壊れてしまいますから、水の中に真空の球ができると、そういう状況になります。気泡の中はほとんど真空ですね。でそれが急速にこう壊れるということは、非常に速いスピードでバンと当たりますから、そこで今聞かれたように大きい音が出る。でそれは取りも直さず、この壊れた気泡から非常に強い衝撃波が発生していると、そういうことにもなります。そこで事故原因と究明委員会では、爆縮の原因と連鎖破壊のメカニズムを究明するために、9個の高電子増倍管ユニットを水深約30メートルに沈めて破壊する再現実験を行いました。その結果、中央の高電子増倍管を破壊させると、隣接する高電子増倍管が連鎖的に破損することが確認されました。そして実験の結果は、最初の高電子増倍管が爆縮を起こした10ミリ秒後に、隣接する増倍管に 0.05 ミリ秒幅、ピーク値1000気圧ほどの衝撃波が到達するというシミュレーションで出されたデータとほぼ一致しました。連鎖破壊のメカニズムは分かりましたが、最初の高電子増倍管が爆縮を起こした原因を特定することはできませんでした。一つ一つその可能性が残るのか、それとも消せるのかということで、消去法で原因を追求していったと。それでどうしても消えない可能性として2つ残ったと、ということになりますね。それはどちらも交換作業におそらく起因しているところはあるんですけれども、その作業中にその物をぶつけたとか、だけどこれはどうしても分かんないですね。それから交換作業の時に、その、まあ、底部の作業の時にですね、発泡スチロールを引いてその上をで作業したんですけども、その時にストレスがかかったんではないかと。実際上の作業でそれが起こったかどうかは分からない。ということで完全に消し去れなかったものが2つある。けれども真の原因というのはなかなか分からなかった。なかなかというか、つかめてない。そこで事故原因と究明委員会では、作業の見直しのほか、万が一高電子増倍管が爆縮を起こしても連鎖的に破損が起きないよう、衝撃波防止ケースを取り付けることにしました。単にカバーであるんではなくてですね、そこに小さな穴が開いてる。でその小さな穴は約 1%、 表面積の 1% ぐらい の、 穴が開いてる。だから実際水中にある増倍管には常に圧力がかかっている。だから割れるときには割れるんです。ところが割れた後の状態が裸の玉とそのカバーをついた増倍管と全く違う。でカバーがついてないと100分の1秒で水がドンと押し寄せてきまして、高電子増倍管を潰した後気泡が潰れる。でその時に衝撃が出る。ところが 1% の穴がそのカバーについてますと、ガラスが割れた後に気泡が潰れるんですが、その気泡の潰れる速度がその 1% の水量になりますから、それまで100分の1秒かかったものが1秒かかる。だから非常にゆっくり気泡が崩壊することになる。それでそのスピードだと衝撃波が出ないということが我々は分かったんですね。それでそのカバーをつければ、これは絶対に隣の増倍管を壊さないと、そういう自信を持ちました。スーパー神岡んででは、全国の学生のボランティアにも協力してもらい、部分復旧を終え、
2002年12月新たな観測を始めました。その今回の教訓を生かしてですね、まあ、今後研究を進める時というのはやはりその自分の不得意なところという、例えばそういう工学的なこととかね、そういうことはやはり最初からいろんな人と議論をして進めた方がいいんじゃないかなと、そういうふうに思いますね。その概して我々はそういう知らないところは知らないまま自分たちでの解釈で進めてしまうという、そういう傾向がありますので、そこはきちっと物事を抑えて先に進んだ方がいいんじゃないかなと思います。観測施設からおよそ3キロ離れた研究棟、ニュートリノを捉え、ニュートリノに質量があることを突き止めたスーパーカミオカンデでは、光電子増倍管の大量破損を乗り越え、今も最先端の研究が続けられています。来週の講義は梶田先生のノーベル物理学賞受賞研究であるニュートリノ振動と質量の研究であります。